券を現金で取り合いしてるっていうのが5000万未満なの、はいはい、俺は絶対に地方の小売回りはやりません。皆さんどうも、不動産人の小林大輔です。小林さん、よ、僕不動産投資で家賃収入5000万でとりあえずいきたいです5000万なんで5000万なのなんか5000万ってちょっとかっこいいじゃないですかそうなんかキリも良くて、まあキリはいいかな。5000目指して頑張りたいなと思うんですけど、それまでのロードマップというか道のりがあんまりはっきりしないんですよ。なるほど。なのでどういう道のりで行けばいいのかみたいなところって再現性があるものってあったりするんですか、うん、あのね、これ実はさ、家賃収入5000万も一番大事なのは中身が大事なんで、はい、中身によって前提がだいぶ変わるからさ、はいはい、どういう中身での5000万にしたいか、うん、それをどうしたいかにもよるね。ああ、なるほど、うん、それはもちろん中身の詰まった充実した5000万にしたいですよねなんでスカスカの5000万って破綻したりもするんですか、ね、簡単に言うと5000万って言ってるだけ実際5000万ありませんみたいなさ、カタログスペックみたいなもんだよね。売るときに半額以下なっちゃいますみたいなさ。ああ、めちゃくちゃっすね。うん、いっぱいあるよ。あ、そのスペックに見合った5000万をやっぱり達成したいなと思うんで、う、ね、今日はちょっとそのあたり教えてください。オッケー、じゃあ今日はね、家賃収入5000万のなるためのロードマップについて徹底解説していきたいと思います。お願いします。はいよ。小林さん、うん、家賃収入5000万、中身によるっていうお話だったんですけれども、そうだね、戦い方全然変わるね、はい、うん、この表は一体どういう表になってますか、うん、実はさ、中身によるってどういうことかっていうのをちょっとね説明するね。どんな話かっていうと、家賃収入5000万がまあ変わらないわけ、はい、でただこれ利回り 10% のものと利回り 5% のこう分かりやすく2つあるわけ、はいはい、でこれ見てもらうとさ、保有ロットこれ5000万だから利回り 10% で5000万ってことは、はい、割り戻す5億円物件持ってるって状態になるよね。なりますね、はい、でこれも分かりやすく同一条件で物件価格丸々借りた場合ってここに書いてあるフルローンですね。そういうこと、はいはい、でこれ5億円の保有ロットで利回り 10%、 要は賃料収入5000万で利回り 10% の買い集めで5億円だったら、今金子君がね言ってた5000万のロードマップの一つのケースになるんだけど、はい、5億の物件買います、5億丸々借りて、通常20年借りて金利が 1% で、これ返済がさ月230万なんだ。あ、割ると230ぐらいですね。はい、これ実はみんな大好きキャッシュフローね、はいはい、騙されてるやつ、僕も大好きです。そう、5億利回り 10% の場合、5年20年借りたらプラス186万、すなわち5億借りて20年で月230万返済したら、この416万引く230万引いたら186万毎月貯まるわけよ。最高じゃないですか。でこっから固定資産税とか空室リスクとかっていうものを加味していくんだけど、はいはいはい、これあくまで買わざんよ。残んないですか、そんなに、うん、じゃあもう一個言ってみよう、はいはい、これね実は利回り 5%、はい、これはこれ地方の小売回りじゃなくて都心の利回りが低い堅牢なものを買いなさいと言うじゃん、はいはい、で今の家賃収入5000万で利回り 5% だったら保有ロット10億必要じゃん。そうなりますね。だよね。同じ条件で利回り 5% の物件で、はい、10億円の物件全部仮に借りたとしよう。で同じく20年返済 1% で返済が460万ってことは、家賃収入5000万変わらないので毎月416万入ってくるじゃん。差し引くとまさかのみんな大嫌いマイナスキャッシュになっちゃうわけ。それは嫌です。だよね、はい、じゃあこの利回り 10% と利回り 5% の違いは何かって話。違い、うん、物件自体に違いがあるんですか、ね、うん、よく俺が話を出す中目黒と福井の話をよく言うけど、はいはい、中目黒利回り 5%、うん、福井利回り 5% だったら、うん、金子君どっちか。中目黒です。だよな、はい、なんで中目黒の方が土地に価値がありそうです。芸能人もいっぱいいるし、都心にも近い。だから利回り 5%、はい、一方福井で同じ利回りだったらやっぱり買わない。いや買わないっすね。なんで。地方なんでカニ美味しいよ。カニはうまいっすけど、物件ってところ考えるとちょっと将来性とかやっぱ心配じゃないですか。やっぱり利回り 5% じゃ買えないよね。しか下がるじゃないですか。だから福井は利回り 10% つけないと売れないんだ。あ、売るために 10% にしてるってことです。そういうこと。だってエリアエリアにさ、ちゃんと相場の利回りってあるわけさ、はい、だから例えば中目黒を 5% としたならば、はい、利回り 10% つく場所っていうのは、うんうん、理由があって 10%、はい、すなわち、はい、買った時よりも売る時に半額になる可能性が高いから、はい、元本既存のリスクが高いから利回りをつけてあげないと売れないから利回り10のね、はい、ってなった時に、はい、利回り 10% 5億でキャッシュ186万だよね、はい、とこれ利回り 5% 10億でマイナス50万じゃん、はい、なんだけどどっちが元本既存しないかって言ったら
下になりますよね。だよね、こっちだよ、中目黒でしょ、はい、中目黒だったらキャッシュを出ないじゃん。それ聞いても僕上がいいなと思ってますね。だよな、OK、はい、じゃあこっからいくよ。仮に10億円を借り入れをやめて5億にした場合どうだ。半分手出しってことですね。そういうこと。そうすると月返済半分になりますね。そう、これと同じじゃん。ってことは、はいはいはい、これ同じになんない。これだってそもそも賃収一緒なんだから。確かにキャッシュフロー同じっすね。今の自己資金を5億入れたらここがプラス186万になるよね。プラスに転じた。これは絶対下です。でしょ、さすがに下っす。ってことはどういうことかっていうと、はい、この中身が大事って言ったのは、はいはい、5000万円を生み出す肝心の不動産の立地とかさ、物っていうのが、はいはいはい、この今の自己資金を入れることによってキャッシュフローが出るってことなんだよ。あー、なるほど。ってことは5億円自己資金ボンって出せる人だったらどっちがいいかって話。絶対したっすね。この利回り 10% のものか、うん、利回り 5%、 何が大事でも借り入れの比率なんだよ。これ今10億に対して借り入れ率 50% だよな、うん、はいはい、返済比率も当然減るわけよ。はい、この金額が変わらないわけさ。月額これキャッシュプラスになるって言うけど、実際には地方の小売丸物件っていうのは空室率も大体 20% 前後で推移するし、元本毀損どんどんしていくし、はい、賃料下落の波も500万単位で金かけていかないとどんどん古くて下落のスパイラルに飲み込まれるわけ、はい、ここにもお金かかっちゃう。あー、なるほど。川山陽の186万か、今の利回り 5% で渋谷の開発に伴って地価が緩やかに上がっていく、はい、っていうことを考え考えた時にどちらが確実な資産形成ができるかってなると絶対したっすね。そうだから前提によるよって言ったのは俺はそういうことで、今のここにフォーカスするっていうのはあんまり意味がないんで。そういうことですね。そうだってここにフォーカスしたとて、この中身が利回り 10% の地方の小売回りか、利回りは低いけど都心の超堅牢で絶対下がらないっていうようなものがいいのかだったら、確実に10億で売れるものだから。そうですね、だから利回り5なんだよ、うん、20年後は10億の資産が自分にあるわけですよ、ね、そういうこと。そういうことですよね。そういうこと。だから今軍資金持ってないとやっちゃダメよって俺言ってるのはまさにここで、はい、手出しゼロで地方で小売りばっかりフォーカスしてんだけど、はいはいはい、結果的に残るものって土地が無価値化していくから、2030年問題で保有ロット5億すら怪しいってことですか。いや、そうだよ。もう大体だってこれが半額2億5000になっちゃうんだもん。ってことっすよ。あ、じゃあ結構目先のキャッシュフローにとらわれすぎなんですね。そう、だから前提によって戦い方変わるぜって言った、はい、ああ、なるほど、うん、じゃあ5000万のロードマップといっても、うん、堅牢な不動産を持ってるかどうかで20年後30年後全然違うってことですね。全く違う、もう全然違う。返済進めば進むほど全部これ貯金になるから。そういうことですよね。そう、なるほど。じゃあ実際にやっぱ下みたいな物件を持ちたいじゃないですか、うんうんうん、そういうことを考えると、うん、そこの物件の選定基準みたいなのっていうのはどういったところで考える、うん、OK、じゃあね、5000万のロードマップ徹底解説動画の前提は物件の性質によって全然変わってくる。どういう特性の物件を入れればいいのか、元本毀損しないものを組み入れなさい。5億自己資金、5億借り入れでしょ、はい、キャッシュフローを出したいんだったら5億入れたらいいよ、はいはい、だけど、しぼまない貯金箱10億持ってて、はい、毎年5000万貯金してるんだよ、それを通帳に残るであろうという川山陽なのが、10億借りたらマイナスになるわけ、うんうん、通帳にある金から不動産に移さなきゃいけないわけ、うん、そうですね、だって返済のために使うんだから、はい、ってことは5000万貯金しては何ら変わらなくて、じゃあそこのマイナスキャッシュフローに耐えられるのであれば全然それでいいよって話ですよね。その通り。だからこれってもう気分の問題なのね。じゃあ他に俺みたいにさ、はい、7つ会社やっててさ、はい、全然事業収入って毎年コンサルだからさ、はい、1億1億5000って残るわけ考えない、はい、だったら別にさ年間600万、うんはい、ポケットから入れたとって来たくもかゆくもないじゃん。そうですね。ってことは、はい、5億円通帳に残しておいて、はい、この5億円の中から毎年入れたらさ、うん、また5億円の軍資金があるから、うんね、レバレッジ4倍とかもう20億買えるぜって話、はいはいはい、そうやってどんどん規模が大きくなってくる、ね、そういうことなんだよ。だから俺はこのバランスを取れってのはどういうことかというと、基本的に金融機関マイナスキャッシュフローの物件には融資はしないの。少なくとも原理上はこれ目いっぱい借りた方がいいし、はい、そもそもこれ10億の価値のあるものを買うわけだから、最後契約の末になったら余剰担保がめちゃくちゃあるからさ、はいはい、そこで借り換えてもいいし、売却して換金も取れるっていうのが環境になってるから。ああ、なるほど。かなりバランスが取れた状態ですね。そうだからロードマップってね、家賃収入って言ってる人ってみんなキャッシュフローが欲しいから家賃収入でかくしたいんだけど、
はい、何が問題かっていうと元本毀損しないかするか、そういうことを考えた時に自己資金を通帳にあるところから不動産に移したら返済率が下がるからさ、キャッシュフロー出るわけ。そうですね、それだけの話、うんうん、か通帳にある5億円を置いといて、うん、5億円をちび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 返しながら、はい、また次レバレッジかけて買いに行くか、うん、もしくは5億じゃなくて、まあ、3億でもいいじゃん、うんうん、するとさ、もうちょっとこれ変わってくるよ ね、これが減るだけであって、はいはいはい、それがそれを調整していくだけ、ね、はいはいはい、すげえ簡単。なるほど。今この保有ロットと借り入れは、うん、まあ、家賃収入5000万から逆算した例じゃないですか。そうだね、実際はその融資の割合とかも、うん、まあ、多分この通りにはいかないと思う。おっしゃる通り、これあくまで原理だから、 そこはね、実は皆さんのリスク許容度によるんだよ。リスク許容度というのは、うん、簡単に言うとどういうことですか。うん、簡単に言うと、はい、どのぐらいの金融資産とか、はい、不動産資産を持っているかっていう純資産だよね。はい、機動的に本当に5億10億動かせるかどうか、はい、そんな人は全然平気だからさ、はい、これしかないっていう人になると金融機関こんなことやらしくないから、はい、だったら5億持ってんだったら突っ込んでくださいって言って返済比率下げてやりましょう、だって空室だってあるだろうし、うん、固定資産税だってありますからと、はい、っていう話になるから、うん、そこは本当人によるけど、はい、原理としてこの5000万のロードマップっていうのは実はあんまり意味がないと。そうですね。例えば、うん、キャッシュで5000万そこに到達するにはどういった流れに、うん、あのね、利回りが低くなればなるほどより硬いわけで、その利回りが高いってことはそのリスクを自分で引き受けなきゃいけないってことだからさ、いろいろ動いたりとか、うん、失敗する確率高くなってるから、はい、そこはバランスを取っていく。だけどゲームとしてはこういうことだから、うん、だって5000万だったら5000万から始めればいいんだよ。そういうことですよねそういうこと、別にでかいところから最初始める必要はないです、ね、そうそう。なんで俺が2億ぐらいだって言ってるかっていうと、うんうん、動産投資市況の中では、はい、5000万未満は現金買いに競争になるから、はい、秒速で物件判断しないと買えないし、はいはい、秒速で融資つけないと買えねえんだよ。競合が少ないやっぱり2億とか2億5000、うんうん、みんなビビって買えないところが一番割安なんだ、はいはいはい、2億3億いくんだったら、うん、手出しはそれどんぐらいになるんですか。まあ、単純に言うと4分の1だ。4分の1。じゃあロードマップとしては、うん、まず5000貯めろと、まあ、5000貯めて、うん、レバレッジは4倍で2億の物件を、うん、その後2棟目ってどれぐらいいけるんですか。だからそれもね、あの状況による。例えば俺みたいな本業があってさ、はい、毎年1億2億円って貸し物があったら、はい、基本的に資産管理会社に5000万貯まったらもう1棟行こうって言ってるから、はい、5000万のアパートでも融資がつかないから5000万で買っちゃうっていうような状況も名古屋でももう今めちゃくちゃあるわけよ、はいはい、ゴミ物件を現金で取り合いしてるっていうのが5000万未満なの、はいはい、なんでかって言ったら素人が参入しやすいから、はいはいはい、これが今の実態。カモが多いです。いや、もうカモ、カモネギだらけなの。カモネギだらけ、カモ泳ぎまくってんだよ、はいはい、それをじゃあ5000万どうせ拠出するんだったら、うん、世田谷目黒で2億の方が良くないって俺言ってる。本当そうっすなんでしょ、金融の世界で当たり前なんだけどな、うんうん、まあ、この5000万のロードマップは、うん、キャッシュローシーンだったら軸資金入れたらそうですね、フルレバーやるっていうのは実は幻想で、うん、実際キャッシュローこれどんぐらい残るものなんですか。もう本当ね、3分の1とかしか残らない。じゃあ多分それ5、60万とかですか。もっと少ない可能性があって、さらにこれ半額になるからね。ああそうでしょ、激渋っすね。いや俺は絶対に地方の小売回りはやりません。めちゃくちゃ理解できました、うん、表にするとやっぱ分かりやすいですね。そうだね。今日のね、動画のまとめです。今日は信用収入5000万のロードマップの徹底解説動画なんだけど、はい、そもそも論、前提によって大きく変わるよって話をした。そういうことですね。だからこの前提ってすごい大事で、これね、キャッシュが欲しいんだったら自己資金入れりゃいいんだよ、はい、で自己資金がないんだったらやるなって話だから、はい、勝ち戦したいんだったら5000万貯めてください。5000万ない人はチャット GTP とかさ、うん、スタンプ売れたりあるじゃん、うん、できるから、まあ、なんとかしてためよう。とにかくじゃないと負けるから、はい、もうそれぐらいもう今ね、不動産投資が過熱して現金で買う人がめちゃくちゃいいのね、うん、でそれも不勉強の状態で入ってるからさ、うん、大規模修繕コストとか加味もしてないからめちゃくちゃかかるからね、うん、5000万きっちり貯めた上で皆さんのリスク許容度と投資対象バランスをとって時間をかけて成長させていくっていう事業ですんで、うん、ぜひね、この5000万のロードマップの今日徹底解説動画の中から何かね、心に刺さるものがあったら嬉しいです。わかりました、ありがとうございます。はいよ、今回も動画を見ていただきありがとうございました。このチャンネルでは不動産投資で損しないための情報を、今まで培ってきた経営ノウハウを織り交ぜながら体系的に発信していきます。チャンネル登録、高評価、コメントしてくれると嬉しいです。次回の動画でお会いいたしましょう。またなー。
小林さん、結構本読まれるっておっしゃってたじゃないですか。そうだね、そうだね。今年、読んで一番良かった、あ、やばいね、そこにあるんだけど。何の本なんですか？これね、AI 時代のアンラーニングって言って、はいはい、教育の仕組み自体に疑問を持ったっていう本なのね、はい、要は、今ある教育に対して、はいはい、子供のためにさ、はい、選択肢を多くするためにインプットをして、うんうん、アウトプットをして、うん、いい大学に行くってことが今まで当たり前だったんだけど、うんうん、はい、勉強したくないって思うのって子供の時に思うでしょ、うん、はい、でそれってじゃあなんでそんなしたくないことをやってんだみたいなのを、うんうん、これは疑問に持って、はい、AI 時代のアンラーニングはあのね、おすすめだと思います。ちょっと僕読んでみます、うんうん、AI 時代に関しては、うん、よりアンテナを張ってないと大変なことになると思います。わかりました、うん、ちょっと読んでみます、はい、よ、ありがとうございます。はい。